どうもピアニストの長嶋達也です。今日の動画ではドイツバロック時代のとっても大切な作曲家でもあまり耳にしない作曲家ヨハン・フィリップ・キルンベルガーについてのお話をしようと思います。キルンベルガーはさっきも言ったように音楽史上とっても大切な作曲家なんですけれども、その理由がいくつか挙げられます。まずその一つがヨハン・セバスチャン・バッハの生徒だったということです。ヨハン・セバスチャン・バッハと勉強した人の中で彼が一番有名になったうちの一人じゃないかって言われるぐらい大切な作曲家です。で、彼はバッハ亡き後も、バッハの自筆譜をたくさん所有しており、今でもキルンベルガーコレクションっていうコレクションで大切に保管されています。で、もう一つバッハ関係で彼がすごく大切なことをしたのが、生前から彼はバッハのコラール全集を出版しようって思って、出版していきました。でも結局そのコラール全てが出版されるようになったのは、され終わったのはキルンベルガーが亡くなった後だったんです。だけど彼が初めてそのおかげでコラール全集が出版されたっていう、そういう大切な役目も果たしました。それからもう一つ、音楽理論の面でも彼はとても大きな影響を与えています。純正作曲の技法という本を世に出して、作曲の仕方、音楽理論のことについてのとても大切な、本と今でもされています。バロックの音楽の勉強をするなら、このキルンベルガーの本はとても大切な本になってきます。またその本の中でも出てくるんですけれども、実はキルンベルガー調律の面でもとても大きな影響を与えています。キルンベルガー第1歩、第2歩、第3歩という3種類の調律の方法を彼が編み出して、それがバロック時代の調律としてはとても大切な方法となっています。で、このキルンベルガーのその調律の方法なんですけど、不均等調律なんです。平均律とは違う不均等な調律の仕方でね、今までバッハの24の平均律ありますよね。それは平均律っていう、調律の仕方ができて、24調全部弾けるようになったからバッハが24調で作曲してみたってずっと言われてきたんですけれども、20世紀の後半あたりからピリオドミュージックって言って、その時代その時代の、実際に行われていただろうっていうその風習とか作品の書かれ方とか演奏のされ方、その時代の演奏のされ方、書かれ方などの研究がものすごく進んでいきます。当然バロック時代の研究もものすごくされるようになりました。そこでドイツ語の発音がわからないので英語では Well-tempered clavier、 Well-tempered っていうのを直訳で平均率って訳してたんですけれども、実はこの Well-tempered っていう言葉は平均率っていう訳じゃなくて、よく調整された音律っていう訳なんじゃないかっていう風になってきます。ということでこの24の、平均率、バッハが書いた平均率という曲集は不均等率、キルンベルグの不均等率の調整の仕方とか、ことにバッハになるとヴェルクマイスターの調律法っていう調律法があります。それに基づいた調律法で一つ一つの調で弾くような曲っていう感じで書かれたっていう風に今ではされています。こんな感じでいろいろな方面から音楽史にその彼の名前を刻んできたキルンベルガーですけれども、彼の曲を一曲弾いてみようと思います。これは彼のインベンションという曲です。Thank you.
皆さんも機会があったらキルンベルガーの作品を探してみて弾いてみてください。今日はここまでです。もしこの動画気に入っていただけたら、いいねさんお願いします。チャンネル登録もよろしくお願いします。とても助かります。それではまた。さよなら。